こんにちは、緑川です。今日はね、編み方見本帳シリーズです。はい、そして今日作りますのはサンバーストグラニースクエアというものになります。こちらね、並太毛糸で4段編んだもので、太陽のような感じでふわっとね、目を引くようなね、形かなと思います。1,2,3,4 段編んでいますね。はい、で最後の段がこう見慣れたね、グラニーステッチの形になっていますので、この後ね、普通に長編み3目で、グラニーステッチで大きくね、育てていくということも可能です。で、サイズをね、測っておきます。 15.5 センチほどになっております。かぎ針はね、今日はね、8号です。そして並太毛糸、はい、どんな毛糸でも大丈夫です。一緒に使う毛糸の太さがほぼ同じだったら、メーカーが違ってもね、大丈夫かなと思います。で、出てくる編み方は長編み、はい、玉編み、あと長々編みや中長編みも出てきます。はい、難しいことはありませんので、ぜひね、少しの毛糸でできますので、一緒に編んでいただけたらと思います。いろいろね、使えますね。このままでも敷物としてもいいですし、何枚か編んでバッグにしたり、はい、ブランケットや膝掛けにしたりとね、いろいろアイディア次第で使えるかなと思います。玉編みをしているのでね、ふっくらしています。そして後ろもね、このように綺麗です。それから今日は、長編みの立ち上がりと、それから長々編みの立ち上がりもね、出てきます。そしてそれを使うことによって、どこが始まりだったかわからないね、編み方になっています。はい、今日は鎖3目や鎖4目の立ち上がりは出てきません。はい、綺麗なね、グラニースクエアになっていますね。どこを見ても綺麗になっているかなと思います。それではね、やっていきましょう。マーカーはね、一つご用意ください。ではね、やっていきます。はい、それではね、輪の作り目をいたします。はい、やり慣れたやり方でもちろんやっていただいて大丈夫です。私のやり方はこうです。糸を左手で持って、2本指にこうやってね、持って、2本指に1回回します。そしてここで×の字にして、この糸を軽く小指で押さえておきますね。はい、そしてこちら側に針を入れて、小指で押さえているこちらの糸を引っ掛けて手前に連れてきます。そして針の背中でこの糸をすくって引き抜きます。はい、このようにね、輪っかができます。はい、お好きなやり方でやっていただいて大丈夫ですね。はい、そしてここはね、引き締めておきます。で、この輪はね、この尻尾さんを引っ張ると簡単に縮みます。はい、大きすぎるなと思ったら、はい、縮め、小さすぎるなと思ったら伸ばしてみましょう。それでは1段目は長編みを編んでいきますので、まず長編みの立ち上がりをいたします。長編みの立ち上がりについては1本の動画にまとめています。初めての方はそちらの動画も合わせてご覧ください。リンクを貼っておきます。それではね、長編み編みますが、長編みよりちょっとだけ長く出して、はい、やっていきます。押さえて回します。そしてこのまま押さえたまま輪の中に針を入れ、上糸を引っ掛け連れていきます。はい、この3本になりますね。押さえておきます。右手の指で上糸をかけて、輪をくぐって下を通って糸を伸ばします。はい、編み地を押さえて上糸をかけて抜く。はい、これでね、長編みの立ち上がりです。そしてかぎ針のループのすぐ下のこの糸が頭です。はい、頭ですね。はい、ここにマーカーを入れておきましょう。はい、この後は
合計で16本の長編みなので、これから先15本の長編みをやっていきます。ではね、少し編んでみますね。長編みです。上糸をかけて、輪から上糸を取ってきて、かけて2本かけて2本、これでね長編みです。上糸をかけて輪の中に入れて、上糸を取ってきて、かけて2本かけて2本、このようにやっていきます。今ね、7本編んだところです。数の数え方はここから 1,2,3,4,5,6,7 と数えますね。では16本編んできます。はい、長編みを16本編んできました。はい、ではね、真ん中の尻尾さんを縮めます。引っ張って中心の輪をね縮めます。はい、そして引き抜いて終わります。引き抜くときはマーカーのところ、はい、後ろから表にかぎ針を出して、ループを取ってループを後ろへ連れていきます。はい、そしてここの糸は編みくるめるので、はい、だいたい6センチぐらいで大丈夫です。そして引っ掛けて抜いて、こちら側に引っ張ります。はい、押さえてね、マーカーを取ります。はい、はい、これでね1段目ができました。このようにねできております。はい、2段目編む場所は長編みの頭ではなく、足と足の間のねここになります。ここに針を入れて編んでいきますね。はい、でさっき終わったところの2つか3つ隣ぐらいから編み始めます。足と足の間に針を入れますね。はい、そして尻尾さんを引っ掛けて一旦表へ出します。そして表へ出しましたら、短い方をちょっとこうやって押さえておいて、上糸をかけて一回引き抜いて、ここでねこの引き抜きは数に入れません。しっかりね締めます。はい、糸の後ろ側を引っ張ると縮みます。後ろ側ですね、こっちを上に引っ張るとこの引き抜き編みが縮みますので、このように足します。はい、そしてここから、はい、このようにやっていきます。上糸をかけて、この足と足のここですね、今のグレーの糸が入っているここに針を入れて、引っ掛けて1回かけて2回かけて3回と糸を連れてきます。糸はね全部で 1,2,3,4,5,6,7 本、かぎ針には7本になっています。上糸をかけて全部抜きます。抜くときは背中を上に上げるような感じですね、針の背中を上に引っ張り上げるような感じでこうやって抜くとうまくいきます。そして次に鎖編みを1つ編んでおきますね。はい、これで1つできました。はい、次はここですね、足と足の間です。ここに針を入れます。糸をかけて入れて、そしてここでね包んでしまいます。尻尾さんを包みます。1回かけて2回かけて3回、糸は7本になっています。かけて上に持ち上げるようにシューッと抜きますね。はい、そして鎖1。はい、もう一回やってみますね。かけて足と足の間です。1回かけて2回
かけて3回ウエイトをかけて全部抜いて鎖1、はい、でこの辺までやってみます。かけてここで1回、かけて2回、かけて3回、かけて抜く鎖1、かけてこれね、ピンクのしぽさんも一緒に1回、かけて2回、かけて3回、かけて全部鎖1、かけて足と足の間、しぽさんはね包んでます。1回、かけて2回、かけて3回、鎖編み。はい、このようにねやっていきましょう。はい、2段目がね編み終わったところで、はい、これからね引き抜くところなんですけど、まずねこの編んだ模様が16個あるかね確認しましょう。そして鎖1でね終わっています。引き抜いて終わっていきますね。で引き抜く場所なんですけれども、ここですね。はい、ここに引き抜きます。ここですね。はい、ここに針を入れます。後ろからこのように入れてループを引っ掛けて後ろへ連れてきて、はい、そしてここで切って引き抜きます。はい、このようにねできています。はい、綺麗にねできました。それではね3段目に行きます。はい、3段目も終わったところのね少し、はい、2つか3つ隣ぐらいから始めていきましょう。今回も、このね間に編んでいきます。間ですね、この上の鎖編みのような頭は使わずに、この編み目と編み目の間にねまた模様を編んでいきます。ではねここから、はい、針を入れて上糸をかけてまず連れていきますね。そして尻尾さんを手前にちょっと押さえておいて、ここで引き抜き編みをして、この引き抜き編みを絞ります。絞るときは後ろのこのループの後ろの糸をね上に引っ張り上げるとキュッとね締まってくれます。はい、そして長編みを立ち上がりをしていきます。ではね尻尾さんは後ろです。はい、ここから長編みの立ち上がりです。はい、やっていきますね。はい、で今回は玉編みをしますので、長編みの途中までということになります。押さえて回して隙間に入れて上糸をかけて連れてきて、このように3本になったら上糸をかけてくぐる、下を通る、はい、ここまでですね、長編みの途中。そしてここに長編みの途中を、はい、たくさん編んでいきます。はい、2 3 4 5、はい、5回長編みの途中を編みましたね。立ち上がりも含めて糸は6本になっています。かけて全部抜いて、このあと鎖編みは2つです。今回は2つになりますね。前の段は1つでした。今は2つになりました。はい、これをねやっていきます。上糸をかけて長編みの途中をね5回やっていきます。1回、2回、3回、4回、5回、糸が6本になりましたね。かけて全部抜いて鎖編み2つ、はい、この辺まで続けますね。上糸をかけて
編み地と編み地の間に針を入れて、長編みの途中を1回、2回、3回、4回、5回にかけて全部抜いて、鎖編み2つ、はい、もう1回いきますね。はい、ここね、尻尾さんは、はい、包めますので一緒にね、包んでいきましょう。1回、2回、3回、4回、5回かけて全部鎖に、この間に1回、2回、3回、4回、5回今ね、模様を5つ編んでみたところですね。このようになっています。ではね、模様の数は常に、はい、今のところ16個ですから、隙間隙間に針を入れて、はい、長編み5目の玉編みを編んで、鎖を2つを繰り返していきましょう。はい、3段目をね、編み終えたところです。この模様がね、ちゃんと16個あるかなってね、確認しましょう。そして玉編みの後は鎖2でね、終わっています。そしてまたね、引き抜いて終わります。はい、今度もね、さっきと同じように、玉編みの頭の横ですね、はい、鎖2の、はい、最初の方、ここに針を入れますね。はい、そして、表からループを取って、ループを後ろへ連れてきて、はい、そして糸始末できる分残して切ってくぐって終わりますね。はい、形を整えて、はい、表に返しますね。はい、はい、このように綺麗にね、なっています。長編みのね、立ち上がりで、はい、このように編むと鎖編みがないのでね、始めのところがね、どこかもね、わからない、綺麗なね、編み目になっています。はい、おすすめのやり方です。それではね、4段目に入ります。最後の段になります。最終段ですね。最終段はこのようにね、おなじみのグラニーステッチの形になります。ここから始めるんですけれども、長々編み3本から始めます。そしてこの長々編みをね、ちょっと今日は一工夫して編みたいと思います。一緒にね、やっていきましょう。いろいろな立ち上がりの方法がありますけれども、今日のこのグラニーを編むにはこういう風にしたらいいかなということをね、やってみようと思います。はい、で、始めるところはそうですね、今回はこれはね、もう包んでいけないので、どこから始めても大丈夫です。はい、全然反対から始めたりしても全然問題ありません。じゃあね、ここから始めることにします。どこでも大丈夫です。まず最初は一緒です。糸をかけて一旦連れてきたら、尻尾さんを前に置いておいて、一回引き抜き編みをしてキュッと絞りますね。はい、ここまでは一緒です。キュッとここが絞れて固定できたら、尻尾さんは後ろへ、はい、そして長々編みをしていくので、長々編みの必要な長さ分出しておきます。そしてここがね、ちょっとね、ぶわっとする、膨らんで糸が暴れるのが嫌だなと思うので、編む前に糸をね、こうやって2回ねじっておきますね。ひねりをかけておくだけなんですけど、
膨らまないようにこのようにね2回やりました。もう1回やります。これをただかぎ針をこうやってかぎ針を回してひねりをかけました。はい、これだけです。はい、そして押さえて今度は押さえます。指で押さえて今度はこのねじった糸をかけてこのような見た目にいたします。上糸をかけてここから長々編みですね。上糸を連れてきて4本になりました。上糸をかけて最初の2本、上糸をかけて抜く、下を通る、上糸をかけて2本、はい、このようにねなります。ここがねさっきひねりをかけた部分ですね。これひねりをかけないとねこうふわっと飛び出る時があったので今日はね一工夫してみました。この後は長々編みをあと2つ編んでいきます。長々編みの立ち上がりね、一度お試しになってみてください。はい、これでなくてはいけないということはありません。はい、一つのね、やり方として覚えておくといいかなと思います。はい、ではね、頭にはマーカーをつけておきますね。はい、では次に進みます。鎖1編んで、次のスペースに行きます。長編みを3本編みます。鎖1、はい、次ここですね。今度は中長編みです。かけて全部かけて全部かけて全部中長編みを3つ編みました。はい。鎖1。次はここ。今度は長編みです。長編みを3つ編みました。鎖1。次のここは長々編みをしていきますね。そして角になります。長々編みをまず3つ、角なので鎖を3つ、同じところここにまた長々編みを3つ、ここまでできました。次の角までねやってみます。はい、鎖1、次の隙間に長編みを3本、鎖1、次の隙間に中長編みを3本、鎖1、次の隙間は長編みを3本、はい、鎖1、はい、そしてここ角ですね、長々編みをしていきます。鎖3つ、長々編みをしていきます。このね鎖3で角ができていくことになります。はい、では終わりのところで最後ね長々編みを3本ねここに編んでいきます。
鎖編み3つ、はい、そしてマーカーのところから針を表へ出してループを引っ掛けて後ろへ連れてきて、はい、糸始末できる分残してカットしてかけて引き抜きます。押さえてね、はい、しっかり引き抜きます。はい、ではね、形を整えていきます。表から見てね、間違っていないかなって、はい、確認して、ではね、糸始末をやっていきます。はい、まずね、中心です。ちょうどいいところまでね、引き締めておいて糸始末をしていきます。はい、逆走するようにぐし縫いしていくといいですね。はい。1本手前から返し縫いして、はい、はい、このような感じで OK です。はい、そして他のところはね、編み地の中に、はい、返し縫いをして留めていきます。はい、同じ色の毛糸のところを選んで繊維をこうやって割りながらなじませていくように裏側でこのようにやっていきますね。はい、これをね、ブランケットなどにする場合とかはもう特にね、丁寧にやっていくといいかなと思います。こうやってね、短い時は針をね、先に刺すといいですね。もうね、こうやって繊維の中をこうやってぐし縫いを先にね、針だけでやっておきます。そしてここに糸をつけて、はい、そして針をこうやって抜いてあげて、はい、繊維をね、必ず割って入れておくといいですね。そしてこの最後の糸も、はい、このね、長々編みの足の方に繊維を割りながら入っていきます。毛糸のね、中を通る感じですね。はい、外れにくいようにしっかりね、毛糸の繊維の中を割っていきます。最後は少しね、戻して、はい、外れにくいようなところから糸を出して、針を出しておきます。はい、これで糸始末も全部終わりましたね。はい、こうやってね、飛び出そうな人がいたら今のうちにね、少し細めのかぎ針を用意して、中にね、引き込んでおきますね、糸端も。はい、はい、ではね、綺麗に形を整えていきます。こういうのもね、中にね、糸端をしまいますね。はい、埋め込むような感じで、はい、
そして後ろ向きで一旦ね、丁寧に引っ張って、はい、お手手アイロンをいたしました。そして表、はい、はいですね。で表に返してさらにね整えるといいですね、はい、はい、これでねサンバーストグラニースクエアの完成になります。はい、同じ色で、はい、編んでみました。こちらがねグレー、それから、薄紫、ピンク、グレーと始めたので、はい、順番は一緒なんですね。ピンク、グレー、薄紫、またピンク、1段目と4段目を同じにしています。はい、なのでこの3色で4段編みましたので、全部ね4色違ってももちろん可愛いですし、このように色を違ってもその都度ね始まりの色をずっと循環していくとトーンが整ったモチーフができていきます、ね。はい、こちらも 15.5 ぐらいでねできておりました。私の手加減ですけれども、このようになっています。でね、結構厚みがあるのでこれ単体でも楽しめますし、グラニースクエアをね長編み3つ鎖1という感じで足していただいても大丈夫です。それから少し前の動画でこちらのねグラニースクエアのバッグの動画ご紹介しています。このバッグの作り方でこれをこのようにねしてもねすごく可愛いかなと思いますので、皆さんのアイデアを加えて何か作品にしていただければ嬉しいです。はい、今日の編み方見本帳シリーズはサンバーストグラニースクエアでした。最後までご視聴くださり本当にありがとうございます。それではまた次の動画でお会いしましょう。みのりかわでした。